はい、どうもジョーカーズのナイトとモモフミです。今日はね、久々ですか、キキシリーズ来ましたね。で今日やるのは、今までね、なんか意外とやってなかったのっていう。そうですか、好きなのに。で、今日は俺出題ね。あ、出題者。よく考えたらね、メンバー少なかったから俺今だから2人で目隠ししようねって思ってたんだけど、やりづらいなと思って、あ、まあモモフミ君に当ててもらえば。はい、それはこちらです。カップ焼きそば好きでしょ。いや、好きだよ。結構食べるでしょ、昔からお世話になってますからね。でしょ。で、まあ、見たことあるで、人によっては食べたことあるでしょっていう4種、まあ王道なのかなっていうあたりを集めました。いろいろやってきたじゃないですか。意外とこれやってなかったなと思って、今回キキカッポ焼きそば、おお、やっていきたいんです。どれ好き？俺は意外に一平ちゃんかもしれない。そうなの、俺 UFO なんだよね。 UFO なんだ、うん、UFO みたいに吹っ飛んでっちゃえばいいんだね。あ、つまんねペヤングはね、俺らよく食べてんだけどね、実はちゃんと食べたのはそんな数回じゃない。そうだね。絶対変な食い方してるから。確かに。実は味あんま知らないっていう。これはね、なんかほぼほぼ食ったことない。俺これわかんないね。じゃあこれを4つ全部使って、でもちろん器で渡すと分かっちゃうっていう、これとか。ああ、そうだね。だからなんか皿に移したのをこう渡しますんで、はい、食べてもらって、当てていくと。さあ、準備します。はい、では。できました。できました。まず一旦普通にね、それぞれ混ぜて。先生、いいっすか、いつとも。あ、いいよ。普通に混ぜんのか。やっときたよ。混ぜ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 でね、混ぜ混ぜ。これもだよ。あ、そうだ。まず混ざってないですけどね。そうですね。これ先に自分でこう渡す順を書いてもらう。はい、では聞きなので、はい、モモフミ君には目をつぶってもらって、今回この一平ちゃんのね、前はちょっとさすがにヒントになっちゃうんでやりますね。はい、いいっすか。いいっすよ。目つぶりましたか。はい。あではまず、はい、お皿と箸で渡す。じゃあまず1個目、はい、どうぞ。おお、全部いった全部いった。はい、いいですか。はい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 。では最後、はい、まあもう目開けていいですよ、別にこれ並んでる順番じゃないんで。はい、順番書いてどう、実際むずい。んー、なんか微妙。結構でも特徴はある。あるあるある。あ、そう、3、4でね、ちょっとね、迷ってんだよね。似てるってことか。うん。でははい、そちらのまず正解を発表お願いします。僕が思った答えはこちら、ベンペヤング一平ちゃんおたふく UFO。 ほう、一番はね、絶対ペヤング。あ、そう、絶対ペヤング。わかるんだ。うん、独特だった。やっぱ、一番慣れてる。あ、なるほどね。なんとなくだよね。ここが迷ったって言ってたけど、そう、似てるんだ。味が似てますね。結構じゃあ濃いめな感じの。はい。おお。ファイナルアンサーですか。ファイナルアンサー。今はまだ変えられません。大丈夫です。ファイナルアンサー。ファイナルアンサーですか。では行きます。はい。正解はこちら。なんと。おお。大正解。すげえ。びっくりした。これ落ちに困るやつ。落ちに困るやつですこれ。すげえ。もうドンピシャ大正解です。ドンピシャじゃん。ドンピシャです。やばいね。すごい。そう、本当三四で迷ったのよ。いやー、だから合ってます。大正解。マジで。いや、だからいい、お前下バカだと思ってたけど合ってる。まともだね。まともだった。素晴らしいです。大正解。しゃー、キキあんま成功したことないよね。キキはないね。だから初めてだよね。初だと思う。素晴らしい。来たよ。いや、もうペヤングは絶対に外さない。自信はあった。ちょ、俺もさ、食べてさ、あ、どうぞ。その感覚でなるほどね。あの、お菓子っぽいのかな。そうそうそう、お菓子っぽいっていうのかね。違うわ。違うでしょ。まあ、ほんと全然違う。以上でしょ。ということで今回大正解。今回なんと景品、はい、これ食べたらいいよ。よし。安いな。しかも企画のもののただの処理だから。さっきお腹空いた。そう、ちょうどお腹空いてますから。美味しくいただきました。はい。ということで今回キキやってみました。またなんかキキあったらやりたいと。おい。以上、ジョーカーでした。ありがとうございます。